こんにちは、白宮ゆかりです。いつも YouTube ご覧いただきありがとうございます。本日はタダで購入した秋服5点をご紹介してまいりたいと思います。それぞれ着回しやすくて可愛いものばかり購入してまいりました。それでは早速ご紹介させてください。シルバーの糸が使われているからか光沢感もあります。非常にこうざっくりとした編み目なので、カジュアルすぎない、ゆったりとした白いもこもこしたニットって秋冬になると毎年着たくなります。ルーズなんだけどだらしなくないシルエットがすごくいいなと思っています。ポイントはこのこちらのバックシャンですね。Vネックの幅がすごく広いので、インナー重ねるアイテムによって、印象も結構変わってきますし、デニムを合わせてカジュアルダウンしたりですとか、フレアスカートを合わせてもうちょっと女性らしく着こなしたりですとか、いろんな着方があるかなと思っています。スカートです。久しぶりにザラでスカートを買いました。チャコールでグレージュ、絶妙な色で持っている手持ちのアイテムとも合わせやすいかなと思って購入しました。光沢感があるところもお気に入りポイントです。日本にいた頃からこうウエストがちょうどいい、かつシルエットも綺麗っていうスカートやパンツを探すのって結構難しくって、今も見つけるの結構苦労してるんですけど、今回この買ったザラのスカートはウエストがゴムになっているので、ベルトしたりですとか、一回折って履くとかそういったことをしながら履きたいと思います。私はこう綺麗でカジュアルなコーディネートが結構好きで、カジュアルなアイテムにはこうシルエットが女性らしいですとか、あとは素材、こういった感じで光沢があるとか柔らかな素材とか、そういった素材に注目してアイテムを選ぶことも結構あります。こちらのアウターです。柔らかなピンクで気持ちも明るくなりそうです。ロンドンは一日の中でも結構寒暖差があるので、こういった着脱のしやすいアイテムは非常に重宝するようになりました。で、今回なんでこれを買ったかっていうと、いつも、コートの下ですとかちょっとカットソーの上に、防寒着として持って歩くものがユニクロさんのウルトラライトダウンジャケットなんですね。で、あれもすごく愛用して重宝してるんですけど、ちょっとカジュアルすぎるので、きれいめなコーディネートにも馴染みやすい合わせやすい、防寒着を探している中でこちらに出会ったという感じです。ポケットはあるんですけど、飾りが全然ボタン以外ない非常にシンプルな作りなので、この上にこれから寒くなってコートを羽織ってもあまりかさばらないかなと思ってこちらを購入しました。持っているアクセサリー9割がゴールドなので、このゴールドのボタンも結構気に入ってます。中はスウェット地といいますか、フェルト地といいますか、非常に
厚みのある生地で風を通しにくそうだなと思って、うん、表面も結構モコモコしてます。モコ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 というか表面もふわふわしてます。シアーブラウスです。意外と落ち着いた着こなしが叶うかなと思っています。ボタンもコーディネートのアクセントになりそうです。なんか店舗には実はリボンが後ろに結ばれて置いてあったんですね。それも結構そういう着方も結構可愛いのかなと思ってます。少しゆとりを持ってきたかったので S サイズにしました。ヌーディーな色味が可愛いですよね結構ラブリーと言いますかフェミニンなお洋服なので、パンツを合わせてこう甘さのバランスを整えながらコーディネートして楽しみたいなと思っています。首周りが結構デザイン性があるのでヘアスタイルは結んだ方がいいかななんて思ってます。最後はこちらのミュール靴になります。ヨーロッパの街はやっぱりどうしてもヒールは非常に歩きづらいんですけど、やっぱりもともとヒールが結構好きなので今回これがセールになっていたので、それだったら気兼ねなく履けそうだなと思って購入しました。紐こういう華奢な部分があるだけでも全然コーディネートが一気に綺麗めに触れますよね。これを合わせるだけでキュッと綺麗めカジュアルが完成したりもするので買ってしまいました。アクセサリーがさっきもお話ししたんですけどゴールドが多いので、そういったところでもコーディネートしやすいですし、あと秋冬って結構どうしても黒ですとかブラウンとか、そういったアイテムが増えて全体的に結構暗くなるかなと思うので、こういったベージュ系のアイテムを足元に取り入れるだけでこうちょっと明るくなる抜け感が作れるので、一つ二つこういったものを持っていると結構重宝するかなと思っています。はい、トークが不慣れな中最後までご視聴いただきありがとうございました。これらのアイテムを使ったコーディネートは、今後インスタグラムにどしどし投稿してまいりたいと思いますので、そちらもぜひ合わせてチェックしていただけると非常に嬉しいです。この動画が面白いと思った方はチャンネル登録とぜひいいねよろしくお願いいたします。とっても励みになっております。はい、ではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。